きます。おー、匂いする。こっちにはしない。あ、してきた。いい匂いしてきた。うん。結構高温。すぐ焼けそうやね。そうやね。広い遊び場やで、これ。めちゃめちゃ走ってる。20分でテントを出れるかな。
ボールやと思ってんのかな。アホやんそれ。食べてる。何してんのこいつは。ボール遊びしてもらってると思ってるねと思うねんけどな。そんなバラバラになってんね今。まばら。犬と遊ぶために巻いた感じ。いやそうしてんねん。ばらまいてんの。食べ過ぎた食べ過ぎたカーって言ってる。びっくりしてる。さっき行きよったねこいつ。
色変わったね、だいぶ。うん。うん。それもだいぶ行くようになったね。オッケー。クッキングにクッキング。ステーキクッキング。グッチングやな、ちゃうな。それはないわ。牛脂だけでもいい匂いする。お、これです。いきます。おー、ええ匂いする。こっちにはしない。あ、してきた。いい匂いしてきてる。うん。結構高温。すぐ焼けそうやね。すぐ焼ける。それでも。おお。火がもうだいぶね、ついてたからいい感じやね。メラメラに火いて。こんなのついてる。わあ、これすごい油。熱い。落とさんように。どう？レアになってる。ちょっと赤いで食べれる人は食べる。うちはもうちょっと焼きて。熱い。熱すぎてくれん。熱いこの火があって。もうどんどんこれ焼けていってしまうから。はい、じゃあ食べるよ。食べよう。はい。そこも切れるね。これも消える。切れるね、そこら辺も。
も大きいね。これ謎にもうその辺まで置けて。うん重たいやろ。これでテーブルを作る。はい、オッケー。ちょっと斜めやな。いいや。